passengers, please change trains here at Shin Osaka. Thank you. まもなく終点新大阪です。本日到着動線を変更しております。24番線の到着、お出口左側です。新横浜駅にて前を走ります電車がホーム上安全確認を行った影響にあり、終点新大阪にはおよそ9分遅れての到着です。お急ぎのところ大変ご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。お忘れ物ございませんでしょうか。棚の上、座席の周りを今一度お確かめください。また電車とホームの間が空いているところがございます。お降りの時はお足元にご注意ください。新大阪から先 JAL 線お乗り換えのお客様にお知らせいたします。通常23時56分発大阪東線9号10機は本日に限りまして0時5分、大阪東線9号10機は本日に限りまして0時5分の発車を予定しております。また東海道線大阪方面ご利用のお客様、本日新大阪駅23時59分発の大阪行き、こちらをご利用いただきまして大阪駅にて各方面の電車にお乗り換えください。新大阪23時59分発の大阪行き、こちらにご乗車いただきまして各方面の線区をご利用ください。今日も東海道新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。終点新大阪です。お出口左側です。Arriving at 新大阪, the doors left side are open. Please don't just stand when you get off the train.